はい、皆さんこんにちは。ジャーナリストの篠原丈一郎です。今日はですね、朝の予定を見ましたらね、石丸さんが5時15分からなるっていうふうに書いてあります。 JR 大塚駅北口なんですけれども、街頭演説をおやりになるということで、大塚って言ったら私の地元なんですよね。で、サムネイルにも書きました通り、実はここはですね、まさに都民ファースト発祥の地なんですよ。この地元の議員さん、都民ファーストを初めに行った議員さん、私もよく知ってる人なんですけども、もともと小池百合子都知事はこの豊島区、東京の10区になるのかな、元、これ区割りもまた変わっちゃいましたけどね、ここの小選挙区から当選していた自民党の議員だったんです。それがですね、自民党を割って、都民ファーストというのを作って、それをベースに都知事出たということなんで、ここのですね、まず豊島区の自民党から分裂をして、それから東京都連が分裂して都民ファーストに行くと、まさにこの小池百合子旋風、都民ファースト旋風の震源地なんですね。でそこで石丸伸二さんがねいらして、どれくらいこう反響を広げるのかなということは注目に値するんです。実はですね、先般ですね、池袋駅の方でね、石丸伸二さん街頭演説をやられたそうなんですけども、はっきり言うとですね、池袋駅の周りって豊島区民とかあんまりいないんですよ。埼玉の人が多いですね、通行人とか地上を歩いてる人はね、ですから豊島区で街頭演説した場合ですね、池袋ターミナル駅である池袋から1駅2駅離れたところ、こういうところに地元の人がですね乗り降りする駅があって、大塚駅もそのうちの一つです。大塚駅はこのですね、北大塚南大塚っていうね、豊島区の地域とともにですね、文京区大塚であるとかね、そういう地域、あと一部帰宅、こういうところから通勤通学の方が乗り降りされる駅なんですね。ですからちょうどこの夕方の時間っていうのは、この地元の人が帰ってくる時間ですから、従来ですね、この今音を出し始めましたけどね、ネット民の方がね、石丸さんの場合圧倒的に支持している方多いんですけども、果たしてこの豊島区のあるいは文京区のね、地元の人がどれくらい関心を持ってるのかなということは、やっぱり重要ですよね。こういう駅ですとね、ポイントになると思います。それをちょっと様子を見たくて、今日は昨日に引き続いてですね、ここで中継をすることにしたわけですね。はい、今場所取りの車が乗いてですね、街宣車入ったけど、あれは清廉カーっていうね、選挙用語では清廉カーと言いまして、政治団体の車になっておりまして、これ候補者カーではありません。ですから看板にね、石丸伸二さんの写真とか名前が入ってない。これは東京新時代の会というのが石丸伸二さんの政治団体のになるわけです。割とですね、ありがとうございます。割とこのですね、地元の方が今通っている状況を見ますと、やはりちょっと関心はあるようですね。ただ私この地域ですから、この地域の区議会議員さんとか、あるいはここ実は立憲民主党のですね、衆議院議員の鈴木陽介さんの地元でもありまして、お家がここにある、大塚にあるんですね。よくお会いしていろんな話するん でこの間やはり池袋で蓮舫さんがいらした時は、この鈴木さんが司会をやったんですね。で、鈴木さんちょっと聞いたんですよ。どうですか、集まりはあったら。やっぱり立憲民主党でやるよりははるかに集まって、蓮舫さん調子いいですよと、もうこんなにいっぱい集まるの見たことないんですよって言ってて、であとたまたまですね、石丸さんの凱旋も見たそうなんですけど、石丸さんの時よりもやっぱり3倍ぐらい人が集まっていましたねという状況を話されてました。ちょうど昨日ですね、私が配信で述べたですね、支持率っていうかね、今の情勢調査の状況とよく一致するんじゃないかなと思います。これボランティアの人も結構多いですよ。15人ぐらいいるのかな。で、車の近くでですね、YouTube 配信する方も多いみたいですね。私そういう全体状況を見たくて、今日はあえて一歩離れたところからうちの家内さんと一緒に配信をしております。この広場最近整備されましてね、
あの割とね大道芸みたいなことを緩やかにできる場所なんですよ。色の輪広場って言いましてね、あの街を明るくしようという雰囲気、それからこの JR 大塚の近辺の南北の商店街は年に一度音楽祭をやったりするんですね。そういう時にいろいろ辻褄にストリートミュージシャンが立ってですね、いろいろやるっていう特徴のある場所です。ちょうどここがね、あのステージ、丸いステージも作ってる場所なんですが、ちょうど演説をやるには一番あの人が集いやすい場所だと思います。従来、私があの現役の時はね、こんなに整備されてなくて、むしろここは今北口なんですけど、南口は1000人ぐらい集めることができるような広場になったんですけど、今はちょっと変わりまして公園になってしまって、人を集めてですね、宣伝カーを置いて宣伝できる場所にはなっておりません。今北口ではこのように今宣伝カー止まっておりますけど、こうやって宣伝カーを止めて、この広場に人々を足を止めていただいてですね、街頭演説をすることができるようになっているということです。気を使ってあのラッパが干渉しないような向き向いてるよ。昨日の配信見てくれたのかな、かもしれない。さあ皆様、もう間もなくでございます。たくさんの応援のエネルギーを頂戴いたしますね。これ、この場所としてはいい向きを出してます、ラッパは。建物の壁に沿った形にね、ラッパを向けるのが一番いいんです。広めていただきますよ、お願い申し上げます。石丸真嗣選挙、本日まだ5日目でございますので、どうぞ皆様引き続きたくさんの方に拡散をしていただきたいと思います。ハッシュタグ石丸真嗣 X のトレンドワードナンバーワンランキング1位を連日出しております。それでもまだまだたくさんの方にしていただきたいので、石丸真嗣、どうぞ皆様その熱い思いで。そうですね、やっぱ関心があるようで、この職場も結構あるところなんですね、大塚はね。大塚は職場あるところなんだけど、帰りの人が結構足を止めて見ていこうかって感じで足止めてますね、帰りの方がね。降りてくる方はまだまだね、ちょっとあまり本格的になってないんだけど、ここからお家に帰る方は駅に乗る前に、駅で電車に乗る前に見ていこうという感じみたいです。ですから通常のファンの方以外のね、この地元で関わりがあって働いたりしている方たちが足を止めてますね。かなり関心が高まっているということじゃないでしょうか。皆様、こういう地域は石丸真嗣が登場いたしました、はい、お待たせをいたしました。移動してきましたね。お待たせをいたしました。分かんない、 いや、後ろから今、後ろからにいます。お待たせをいたしました。まず上に乗るんじゃないかな。ありがとうございます。石丸真嗣登場です。ちょっと待ってください、まだこのタスキをね、首にかけないで、まあ、準備をしてまいりますのでお待ちください。ちょうど皆さんね、このカメラを置いておきますね。 OK でございますか。はい、では自己紹介からお願いいたします。皆さんこんにちは、石丸真嗣です。大塚駅の駅の前でこんなに人集まるんですね。前に来た時と随分雰囲気が違ってびっくりしてます。ちなみに私のことを今日初めて見るって方いらっしゃいます。あ、結構。じゃあ YouTube で見たことあるよって方いらっしゃいます。ありがとうございます。昨日の YouTube ライブ配信、同時接続が7万人を超えると。今の肩書き YouTuber ですね。でもこれはもう間もなく東京都知事に変えようと思ってます。今日初めてお目にかかる方が多いので、簡単にこれまでの経歴をご紹介します。前の仕事が三菱UFJ銀行で
経済を分析するアナリストっていうのをやってました。その中で4年半ほどアメリカのニューヨークに駐在をしてます。そこで担当したのがアメリカ大陸、カナダからチリまで地球を縦に半周、それを一人で担当してました。年間100日ぐらい出張をする日々です。そしてその中で政治と経済、これの重要性を嫌というほど学びました。そしてその後地元の広島県安芸高田市に帰って市長を4年間務めています。そう、私石丸伸二の強みは経済の議論、そして実践にあると考えています。これまでの東京都知事、意外なことに経済人いないんです。文化人や学者、官僚の方ばっかりなんですね。その意味で今回この経済都市東京にこのまま盛り上がっていければ初となる経済人の東京都知事が誕生します。皆さんどうぞご期待ください。皆さんどうぞよろしくお願いいたします。新しい時代のリーダーです。それでは計画についてもお話をお願いいたします。経済人としてこれだけは言わせてください。今そしてこれからの日本において大事なのは経済なんです。なぜか、これまで日本は経済大国でした。でもここから経済小国に向かってしまいます。だって人が減るんですから。もう人口は減り出してますから。まだこの辺ジェットコースターでキャーっていう前なんです。ここから5年10年が加速する局面です。毎年60万人から70万人、70万って言ったら練馬区の人口です。2040年にかけて合わせて1000万人以上です。これ東京都の人口に並ぶくらいの人口です。そうした時、その日本を背負うのは、今日もねそこに連れてきてもらってますが、彼らなんですよ。今の子供たちは嫌が多いを少数精鋭であることが求められます。なので今から経済の力をどんどん高めておかないと、この、ね、豊かな街、豊かな暮らし、これが維持できなくなります。そこで必要なのが成長戦略です。それどうやってやるか、これまでもあったけどよく分かんなかった。今回石丸伸二が改めて定義してきます。私の成長戦略、それは教育への投資です。特に安芸高田市でもうやってきました。今5時過ぎで皆さん晩ご飯までまだ持ちます。もうちょっといける。じゃあ2つご紹介します。1つは学校環境の改善、先生の働き方改革を推進しました。でもこれなかなか進まなかったんです。最初は話を聞くと、いやとにかく忙しい言われます。昼休みはゆっくり休む時間なんてないし、放課後は他にやること山ほどあるんです。そこで今年度から秋田方市では全ての小中学校に給食支援員、そして学校用務員を配置します。教員免許がなくてもできる仕事を切り離したんですね。これでやっと先生たちは子どもたちに向き合い、より良い教育を施す、そのゆとりが生まれています。この改革に必要だったお金は、反対側から考えてください。逆の視点で見てください。
この100億円分の仕事を今どこにある、誰がやってる、学校にぶん投げて先生に押し付けてるだけです。学校の先生は残業代が一定以上つかない、そういう法律なので、これが定額で働かせ放題になっていると揶揄されてしまうポイントです。どれだけ残業しても給与増えない、限界なんです。改革進まないですよね。一方で次の2つ目の話、実際に子どもたちそのものにお金を提供したいと思います。昨日の YouTube で話したんですが、秋田からして既にやった話、秋田からは高校2つしかない、この2つの高校の生徒会長に100万円ずつ渡しました。好きに使っていい、何をしてもいい、その代わりとにかく学校が盛り上がることに使ってほしい。そうすると今年度早速その2人の生徒会長一生懸命考えていろんな人と議論してその100万円を今使ってくれています。今までにない文化祭にしたり、生徒の声を聞いて、確かパンだったパンの自動販売機を設置しました。これを東京でもやってみたいと思います。東京都立高校全部で186校です。100万円ずつここはばらまかせてください。それでも年間に必要なのは1億8600万円です。約2億。でもこの効果は計り知れません。まず一つ、単純に高校が100万円分だけ豊かになる。でもそこじゃないんです。大事なのは100万円を高校生が真剣に考えるっていうところなんです。しかも生徒会長。生徒会長の裁量になるんです。もうそろそろ高校の生徒会は代替わり、夏から秋にかけて生徒会長選挙があるんです。選挙が、そこで今度の生徒会立候補する会長に選挙する、立候補する生徒は公約を求められますね。100万円を何に使うのか、お子さん100万円何に使うか、これを立候補する際に打ち出して、そして生徒に選んでもらう。つまり高校の時代からもう政治が始まるんです。この意識改革が何よりこれからの日本に必要だと思います。自分たちが政治を動かすんだと、これを大人が教えてあげましょう。もう一回おさらいします。100億円の学校環境の改善、そして2億円の生徒会長へのばらまき、合わせてこれだけでも102億円。これが私の成長戦略であり公約です。言い直すと、私石丸真二が都知事になった暁には何としてもこの102億円を確保し、そして教育へ投資することをここで東京都の皆さんにお約束します。必ず実行します。皆様、石丸真二にご期待ください。必ず実行してまいります。それでは最後のお話をお願いいたします。ではそろそろお家に帰って晩御飯ですね。その前に最後一つ皆さんへメッセージを持って帰っていただきます。大体政治家は清き一票なんてお願いするんですが、私かなり欲張りなんで、せっかくなら熱い一票をお願いしたいと思います。熱い、これはどういう意味かというと、この選挙とにかく楽しんでほしいなって思ってます。だって今日本中が注目してる選挙なんです。ここで東京の政治が変われば日本の政治が変わる。石丸俊二という人間はおよそ既存の政党勢力に属さない、組みしない人間です。それが今都知事になろうとしています。私自身20歳で選挙権を得て20年ほど正直政治に失望してました。どうせ変わんないんじゃないかな。でもね、今回
今回ばかりは違います。この人間が都知事になれば日本の政治に激震が走ります。多くの政治家の意識が変わるでしょう。これまで通りじゃダメなんだな。さらにはこの後に続く人たちが出てきます。今まで変わらないんじゃないかな、諦めてた人たちが、意思と能力のある人たちが、じゃあ自分がやってやろう、出てきてくれるはずなんですね。その意味で東京都民皆さんの責任は重大です。皆さんの力で東京を動かして日本を動かしてみせてください。それができるのは東京の大人たちだけなんです。ぜひ皆さんの力で東京を変えてください。かっこいい大人として政治を変えて子どもたちに見せてやってください。皆さんの奮起を期待します。東京都民の皆様、どうぞよろしくお願いいたします。石丸真嗣と一緒に東京を今こそ動かしていきましょう。東京の皆さん、よろしくお願いします。それではこれより石丸真嗣、直接皆様のもとにお伺いし、ご挨拶をさせていただきます。どうぞハイタッチ、写真撮影、動画撮影を行っていただき、たくさんたくさん拡散をしていただきたいと思います。ナイス参照でお願いいたします。たくさんお集まりいただいてますので、おっしゃいませんようにお気をつけくださいませ。今回ってますね。先ほどの話にもございましたが、選挙、ね、を楽しんでいる市長が丸新寺候補者でございます。こんなにもお祭りのように今東京都知事選が盛り上がっております。そしてまだ5日目でございます。7月7日がいよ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 皆様がお待ちかねの日です。さあ、まだまだ選挙は続きますので、どうぞ皆さん、はい、石丸真嗣、石丸真嗣をどうぞ。今日はね、外線車の、ね、音がよく調整されていて、多分楽に話せたと思いますね。ちょっと音が思うように通らない感じが候補者にもしてて、昨日あたりはね力入れていっちゃったけど、今日は伸び伸び話したんじゃないかな。ただやや疲れが出てるね。はいはいはい。YouTube 配信もあれですね。結構おそらく配信してる人が5、6人はいるみたいだね。収録した後で編集する人もいるんだろうね。要するにメッセージとしては、期日前投票をやってくれということだと思います。はい、JR 大塚駅、私の地元でありますが、小池百合子都知事のですね、牙城なんですね、ここはね、都民ファーストの発祥の地なんですけどね、結構反応が良くてですね、皆さん湧いてますね。はい、いうことで、今日は様子が見れてよかった。だんだん広がってます。ただね、本当にこの1週間で飛躍させるということが必要になりますよね。昨日申したように、日経の調査では小池百合子が 36%、 そして、蓮舫さんが 26%、 それについて3位にね、この石丸真嗣さん 16% つけて、その下に 5% で玉上俊夫さんが入っています。いずれにしてもですね、玉上さんも また新たな作戦考えるって話ね、選対の人、実は今日電話で取材しまして、話をしておりましたが、石丸陣営もね、この1週間でどう飛躍させて、追いつき追い越せになるかということが鍵になっていると思います。先ほどちょっとね、支援者の方がいろいろお話ししたのもヒントになるのかな。山本太郎さんの方がどういうのかなっていう話もあります。これからまた注目していきたい、注目の候補者です。はい、ということで、今日は大塚駅からのライブ配信を終えていきたいと思います。またよろしく。